コンチャスクです。犯人は僕です。露天風呂編続きから真犯人探し、真のエンディングを見るために今最初からやり直して全部の会議を 100% でクリアして、で今3日目の午前で木田と戦う時の機械室に閉じ込めて一人で探索する、もうその最後の戦いの直前まで来たんだけど、そう、木田を機械室に閉じ込めた状態で今緑川に話しかけたら、おや黒田くん一人ですか。ああ。どこで黒田くん。なんだ。はじめはあなたを殺人犯だと疑っていましたが、これまでの会議であなたは限りなく白に近い存在だと思いました。もはや疑う余地ゼロ。なんだよ急に褒めたりして気持ち悪いな。つって、で、ここで、実はその信頼できるあなたを見込んでお願いがあるのですよっていう、前回なかった展開になってきたんで、ちょっとこっからじゃやります。そう言うと緑川は周囲をキョロキョロ気にし始めた。どうしたんだ？黒田くん、これを。手紙。ハートがついてるぞ。あ、ラブレターです。あれか、水野にやるのか？ひひってとうとう主人公の黒田まで言っちゃった。ひ、お前、俺が好きなのか？いや、多分水野にあげるんじゃないの？どうしてそうなるんですか？ごめん、ちょっと疲れてて。私はあなたをスペシャルポストマンにアサインしたいのです。恋のキューピッド役ですな。つまり水野さんへ手紙を渡してほしいのですよ。私より仲がいいでしょ。こういうの一応自分で渡した方がいいと思うけどな。告白するつもりなのか。今時手紙ってどうなんだろうな。メールより思いが伝わるかと思いましてね。まあそうだけど仲良くなってから手紙書いた方がいいような気もするけどな。直接言う度胸はないらしい。まあこのくらい頼まれてやるよ。トップシークレットでお願いしますよ。おお、前回こんなんなかったな。緑川のラブレター、メールより思いが伝わるらしい。自分で渡せばもっと伝わるのでは。確かに。よし、じゃあこれを渡しに行くか。あれ、どこ行った？あれ、水野がいねえ。あれ、じゃ部屋行ってみる。水野、さっきから水野の姿が見えない。あれ、なんだこの展開。仕方ない、これは後で渡そう。うわー、俺は人の秘密を握らずにはいられない。誤字がないか確認してやろう。誤字がないか確認しましょう。うん、そうしましょう。開けるなとは言われてないもんな。ディア水野。水野さんへの思いは 99.8765%。 愛の方程式で、方程式の定って違くない？式も違くない？愛の方程式で答えを導き出しました。これは、あ、結婚か。結婚を全体に結婚を前提にお付き合いするのがマスト。今から、結婚をグランドデザインしましょう。私の家は金持ちで将来も安泰です。あ、そうなんだ。あ、そりゃそっか。10年ぐらい受験失敗して、なおかつ替え玉で合格したってことは、まあそっか。それでは、RSVP。RSVP って何？ PS ってこと？あ、PS あった。水野さんが持っているポーチ、水玉で可愛いですね。水野さんだけに、かっこ笑い。かっこ笑いの笑いがひらがなだとなんか面白いね。期待を裏切らず、緑川の文章は誤字と横文字でちんぷんかんぷん。文末に寒いダジャレが添えられるという最悪のラブレターだった。なんか気の毒になってきたな。ふうに手紙を戻した。水玉のポーチ。調べよう。これが緑川が褒めていた水玉ポーチかな。ん？中には化粧品に紛れるようにしてボールペンが入っていた。水野も案外雑だな。スマホの通知だ。あ、俺のスマホは今木田に取られているんだった。ということは水野のスマホが鳴っているのか。可愛いポーチの中に5つ目のボールペンが入っていた。なんだ、じゃスマホも見るか。桜井？え？新着メッセージがあります。桜井、白鳥まだ信じてんの？ウケる。
桜井ってやつと白鳥の話題をしてるのか。確か桜井ってこいつだよな。何か白鳥が知ってるかもしれないし、一応取っておこう。桜井という人物と水野の会話。何？水野が真犯人なのか？ちょっと聞きに行く？白鳥に。あ、会話が変わんない。もうこれね、木田をもう追い詰めるには十分なもう証拠品が揃ってるんだけど、今のが真犯人を問い詰める証拠なのか？受けるみたいな。ここに表示されてないんだけど、もういいのかな。今ので終わりかな。俺なりに真犯人は誰かちょっと考えてたのよ。でもなんか今の、今のその水野の友達の桜井、白鳥まだ信じてんの、受けるっていうのを聞いちゃうと、水野が真犯人なのって思っちゃうけど、俺なりに真犯人の候補2人いて、で言うと、ちょっとこれ見てる人、自分なりの真犯人もし考えたいんだったら、ここでちょっと一時停止して考えてください。3秒後に俺の考えを言います。3、2、1。はい、俺の予想で言うと、じゃ候補1人目が桃井で、土屋の行動を把握できてたんだよね。白鳥に告白しに行くっていう相談を直接受けてたし、桃井が。で、なんだろうな、その土屋が白鳥のこと好きっていうことを知ってたってことじゃん。で、動機としては、その土屋のことを実は好きで、桃井が土屋のこと好きで、でそれ嫉妬して私のものになんないんだったら殺しちゃえみたいな、どうにかして白鳥のなんか弱みを握って土屋を殺させたみたいなね。でその土屋のその行動も告白しに行くっていうことを知ってたから、まあその時にやれみたいなことが言いやすかったかなっていう。で、土屋が死んだ後も土屋の部屋に行って、土屋の鍵付き日記の鍵を取ったりとかしてたし、まあ好きあらば本当は日記帳も取りたかったのかなっていう、なんかそういうちょっと土屋と白鳥に関してこう深く関わってるなっていう。あと会議の時、桃井の会議の時も、黒田に対してじゃなくて白鳥に対して容疑をかけてたんだよね。あわよくばだから白鳥に罪を全のせいしちゃって、まあそれで終わりに しようとしてたのかなっていう。だけどその黒田が共犯だっていうことは知らなかったから、白鳥がまあ黒田の協力で言い逃れて助かったみたいな、そんな感じなのかなって思ったんだけど。でもう一人の候補は木田は会議の時に黒田と白鳥に容疑をなすりつけてきたけど、黒田と白鳥に容疑をかけた動機が、その2人が付き合ってるんじゃないかみたいな、黒田に対する嫉妬みたいなところだったでしょう。でそれを考えると、土屋もターゲットじゃん、盗撮のターゲットだったじゃん。ってことは土屋も盗撮してたってことだと思うんだよね。そうすると土屋が白鳥に告白しに行くみたいなのも知った可能性はあるんだよね。だからそれも嫉妬で、白鳥とうまく生かせるのは嫌だみたいな感じで、じゃあ殺しちゃえみたいな。でそれもどうにかして白鳥の弱みを握って殺させたみたいなことを考えたんだけど、でまあちょっと待って、で水野のその今のこのすごい決定的な証拠みたいなやつはちょっと一旦置いといて、どっちにすんだって思ったら、まあ桃井かなって思うんだけどね。木田だとちょっとありふれてる気もしちゃうし、会議の時に容疑をかけたのが黒田にじゃなくて唯一白鳥にだったから、その
黒田が共犯だっていうことをもし黒幕知らなかったとしたら、まあ一番あり得るかなっていう、白鳥に全乗せしちゃうっていう罪をね、もう重いかなって思うんだけど、うん、さてどうなんでしょうか。で水野なのこれ真犯人、受ける白鳥まだ信じてるんだみたいな、何なの白鳥の弱みを握ってるっていうヒント、これ水野なのか真犯人。ももいじゃないのかな、まあいっかちょっとやってみるか。水野だったらショックだな全然俺の予想違うじゃんって感じになっちゃう。よし、じゃあ、これ見てる人の予想はどうなんでしょうか。じゃあちょっと答え合わせいこうと思います。会議を始める。まずは木田からだね。まずは木田を、100% の状態で倒します。まあここら辺はあの早送り、ついさっき前回の動画とかでやったようなとこだからどんどん進みます。よし、これで終わったね。で今これ、木田の回想シーンっていうか、まあ疑ったきっかけのところのおさらい。ぼちぼち終わりじゃないか。どうなるんだこれで。よし、木田を倒したぞ。 100% でしょう。よし、でいよいよじゃあこっから真相編じゃないのか。会議後、午後15時50分、部屋に戻った俺は白鳥にメッセージを送るが、なかなか返信が来なかった。そうなんだよね、前回のやつだともうマジでもう無音、無音っていうかもうやばかったんだよな、怖かったわ、何にも反応がなくて。あ、というか水野にラブレター渡しそびれたな。あ、そうだった忘れてた。では水野、汚い文字で誤字だらけではあるが、思いが込められた緑川のラブレター、このまま渡せば水野が迷惑になるだけだな。せめて誤字を訂正しておいてやろうとおせっかいを焼いた俺は水野のボールペンを借りることにしたお前もこれ持ってきてたのかよ。カチッとペンを押すと、ん？ペンからノイズ音が流れ出した。盗聴用のやつだったのか。で、これ録音したのが再生されるってこと？私が桃井のお父さんに怪我を負わせたの。え、土屋だ。そうか。俺を信じて話してくれてありがとう。うん、土屋は桃井と仲いいから相談したかったし。ああ、そうだね。土屋はあれだもんね、告白しに行くっていうのも桃井に相談するぐらいだったしね。お前ってほんとクズだな。悪いがこいつで録音させてもらった。あ、これ土屋のだったのかなんで録音させてもらったっていうのバラしちゃうんだ本人に。プツンと音を立て、音声はそこで終了した。あー、せっかく相談したのに裏切られたって感じか、水野にしてみれば。なんだよこれ、水野のやつ土屋に話してたのか。水野の自白が録音されている。もうこれ動機の部分じゃ水野しかいなくなっちゃった。とにかくこれは水野のペンじゃなくて土屋の手帳の寂しく開いたペン差し部分を眺める。あー、あの鍵付き手帳のやつか。ペンがなかったのか。そういえば白鳥なら何か知ってるかもしれないな。しかし依然として返信は来ず、俺はスマホをしまい白鳥の部屋に向かった。水野だったのか真犯人。はっ、遺書の手紙だ。書かせてんのか。白鳥の部屋の扉を開けるとそこには、え、机に向かう白鳥とそれを見下ろす水野がいた。何してるんだ。別に何でもないわ。水野てめえ、
俺の問いかけにハッとした白鳥が慌てて机の上の紙を隠した。これは今隠したものは何だって聞いてもしょうがないような気もするし、お前らが二人でいるなんて珍しいな、はまあふわっとした質問だし、白鳥見せたいものがあるんだ、いきなり確信に迫ろう。白鳥、見せたいものが何かしら。証拠を取り出しかけて俺はとどまった。今水野の前で出すとまずいな。確かに土屋と同じだな、これじゃ殺されちゃうわ。ごめん、なんでもない。それよりも今隠したものはなんだ、見せてくれ。これあれじゃん、後で俺に届くあれじゃないの、遺書の手紙じゃないの。これは見せられないわ。水野も見てたよな、俺にも教えてくれよ。そうだけどもう黒田はやぼだな、モテないよ。え、これはラブレター、ラブレター書くのを手伝ってあげてたの。顔に張り付いたような笑顔を向け、白鳥は緊迫した表情で水野にうなずく。そうよ、ラブレター書いてるところなんて見られたくないわ。出て行ってくれるかしら。後ろ手に隠した髪がくしゃりと鳴る音を聞いた。白鳥、待って、ラブレターで思い出したんだよ。俺、水野に渡すものがあるんだ。え、何？黒田私にラブなのかな？いや、緑川から水野に渡すように頼まれたんだ。そうなんだ、ありがとね。後で読むから出て行って。そうよ、出て行って。白鳥は神妙な面持ちで成り行きを水野に任せている状態だ。やっぱり白鳥変だよな。その手紙なんだけどさ、とても語字がひどくて読めたもんじゃないんだ。え、まあ緑川は漢字とか間違ってたしね。俺は親切心から文字を訂正してやろうと思って、お前の部屋にあったこれを貸してもらったんだ。もうやっぱ見せるんじゃん結局見せるんじゃん、もう戦え。もうそう、別に使っただけならいいよ。使ったんなら返してくれるかな。それがさ、これ使い方がよく分かんなくって。そこまで言うと水野の顔色がみるみるうちに変わっていった。まさか黒田、それ。ああ、聞かせてもらった。聞かれるとまずいものだよな、これって。返せ。え、やだよ。飛びかかる水野に俺はペンを頭上に掲げて阻止する小学生か白鳥、あんたも手伝って。水野の声に弾かれるようにして白鳥が立ち上がる。今だ。俺は白鳥の横をすり抜け、くしゃくしゃにシワの寄った紙を拾い上げた。やっぱりだ、あの遺書だ、遺書だっていうかあの手紙だ。黒田君へと書かれた紙には、白鳥が土屋を殺害し自殺をほのめかす内容が綴られていた。これどう見てもラブレターじゃないんだけど。違うわ黒田君、これは私の意思で。水野、お前白鳥に意思を書かせてたんじゃないのか。はあ、どうしてそうなるのかな。さっきからずっと白鳥が水野の指示で動いてばかりなんだよ。それは白鳥、水野に逆らえないんじゃないのか。白鳥分かってるよね。桜井はあんたのせいで死んだんだよ。ああ、死んだことになってんだ。生きてんのに。なんで死んだの？分かってるわ。桜井？つい最近覚えのある名前に俺は手元の証拠に手を伸ばした。おお、だんだん今の状況が見えてきたぞ。白鳥、耳を貸すな。桜井ってやつは死んでなんかいないぞ。これだ。これが心霊現象でなければお前の言う桜井とやらは生きてることになる。あいつバカ生きてる。水野、お前は嘘をついてまで白鳥を脅していたようだな。白鳥、全部俺に話してくれよ。遺書なんてバカげてる。ごめんなさい。死ぬつもりはなくても、それで脅かされたら書かざるを得ないわ。
そういった白鳥の視線の先を追うと、水野の片手に刃物が握られていた。うわぁ。ああ、行っちゃうか。くそー、こいつ告白人だったのか。マジかー、もう、水野お前。黒田くん。私が土屋くんを見殺しにしたのは、彼女の指示よ。水野が。もう俺の予想全然外れた。あらゆる情報が一気に流れ込んできた俺の脳内はパンク寸前だった。私はバイクで走行中の桜井さんに怪我をさせてしまった。え、どうやって？それを水野さんに見られた私は弱みを盾にされ彼女に従ってきたわ。それで土屋を見殺しにしたってことか。はははさすが黒田、ムカつくけどここまで乗り越えてきただけあるね。くそー、ことごとく牙城を崩してきたはずが、当の水野は余裕を見せていた。確かに、なんでこんな余裕なんだこいつ。その証拠の通り、桜井は無事。認めるんだな。仲間が白鳥のせいで事故ったのは本当だよ。ただ、白鳥を警察に突き出しておしまいじゃ、腹の虫が収まらないよね。ってことで、白鳥の罪を隠す代わりに利用してきたわけだ。今回の土屋もそうだね。じゃあ俺は元をたどれば水野のせいで殺人犯に？ねえ、今私のせいで殺人犯になったと思ってるかな。え、それは違うな黒田。私は黒田を使えだなんて一言も言ってないんだよ。そうなのか、白鳥。ええ、まあしょうがないんじゃない。その場にいたのはだって偶然かもしんないし。つまり指示をしたのは私だけど、黒田を巻き込んだのは白鳥。混乱する頭で分かったことは、土屋の殺人に関わったのはこの場にいる3人。さて、私がここまでリスクを負って話したのは黒田と交渉したいから。白鳥のせいで殺人犯にされるなんて許せないよね。このまま白鳥に遺書を書いてもらうっていうのはどうかな。何って、思ってもみない提案だったが、水野が余裕な目を浮かべていたわけがようやく理解できた。黒田にデメリットあるかな。白鳥に全部の罪を背負って死んでもらったら、私と君はこれからも写真サークルに所属する仲間として普通の大学生活を送れる。今まで通り。そうだよ、今すぐ回り右して部屋を出て行ってくれるだけで平穏が戻るよ。いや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 、友達生きてるってなったらもう白鳥従わねえだろうが。どうなんだそれ。水野が俺に交渉を持ちかける間、白鳥は一切口を挟まず、ただ俺を見つめていた。よく考えろ。俺は、これ上の交渉に応じる選ぶ人いるんすかね。断るだろう。白鳥、お前がいなかったら俺は殺人犯にならなかったかもしれない。ええ、その通りよ。悪いが俺はお前を許せない。答えは決まったみたいだね。あれ、俺、え、交渉断ったはずじゃなかったっけ今。俺は二人に背を向けて扉のドアノブに手をかけた。遺書を書くなんて許さないからな白鳥。は、え、ちょっとどういうことかな。お前とは手を組まないと言ってるんだ。あっちゃー、私の見込み違いだったか。ここにもパーカーが。ま、交渉決裂だね。すると水野は刃物を床に投げ捨て、キャー、なんだよ。ドタドタドタ。水野さん、水野ちゃんと、あれ、何してるの。黒田、最後ぐらい静かにできねえか。はあ、みんな怖かった。おいおい、なんだこれは。あ、刃物ですよ皆さん、足元にご注意を。それを黒田くんが突きつけてきて、私びっくりしちゃって。怖っ、黒田、お前ら数十分もおとなしくできねえのかよ。
そこじゃないでしょ、赤西くん。黒田くん、どういうこと？黒田だけじゃない。木田は正しかったんだよ。この二人は共犯で、次は私を殺そうとしてきた。なんてことですか、ご冗談を。冗談って、この刃物が全て物語ってるよ。水野ちゃんは怪我ない？二人のことを信じ始めてたのに。俺じゃない。刃物は水野が。うろたえる俺に白鳥が近づいてこう言った。黒田くん、水野さんと組んだら、私一人のせいにできたわよ。ああ、確かにそうだな。でもそれを言うなら、白鳥は土屋の死を俺一人のせいにしなかった。水野みたいに叫べば、俺一人のせいにできたんだ。半分背負ってくれたお前が憎めなかったってことさ。そう、逃げ延びる道を捨てたのなら、私あなたに付き合うわよ。え？どんな形になってもいい。今はただあの女を降伏させたい。あれ、こそこそと共犯者同士の相談かな。聞いた、みんな、今この二人絶対手を組んでるよね。もうここで直接対決か。相手の発言に噛みつけ。ここまで来たら水野を追い詰めるまでだ。半分背負ったとか逃げ延びる道とか自供と取れるかな。即興の芝居は大したものね。それでみんなの目を欺けるかしらね。犯人は私っていうのかな。仕立て上げるなら黒田の双眼鏡に私の指紋でもつけたらよかったね。そんなことしなくてもあのボールペンを警察に渡した方が良さそうだわ。よく考えた方がいいよ、白鳥。そうね、あなたの野放しにはしておけないわ。もう犠牲者を出さないためにも。白鳥。これさ、なんでこいつさ、黒田の双眼鏡のこと知ってるんだ。おい、なんで双眼鏡のこと知ってる。一番初めにしか出てこなかったぞ、双眼鏡。おい、こらなんで黒田の双眼鏡知ってんだよ。俺ですら忘れてたアイテム。俺はもう一度確かめるように白鳥を見ると、白鳥は小さくうなずいた。これ指摘するってことはそういうことだ。自分のあれか、覗きを白状するってことか。黒田、お前は認めるんだな、自分の罪を。俺が水野と組まなかったのはなぜかって考えると、もう俺の答えは出ているのかもしれないな。みんな、土屋を殺したのは俺だ。ああ、俺も黒田の言う通りだと。ん？黒田、お前？それは、自供なのですか？ギャー、殺人犯？うるせえ。犯人が最初にやることといえば、現場に残らないように物を持ち出すことだ。あ、気づいたようね、水野さん。その双眼鏡は、黒田くんが覗き。この双眼鏡は凶器だ。現場にいた俺たちしか、この双眼鏡の存在を知らないんだ。知ってたのは、白鳥が勝手にベラベラと喋ってたからだよ。犯人が証拠をベラベラ喋れる相手がいるとしたら、誰だろうな。共犯者だね。共犯者か。その通り、土屋の死の真相は、俺と白鳥、そして水野による共犯だ。嘘。つうか、こいつら自供してんだぞ。嘘つく理由ないだろ。みんな、こいつらが言うことは全部デタラメ。聞いて惑わされないでほしいかな。だったらお前も、反論したらいいさ。ショーで。警察がもうすぐ来ますからね。さらば初恋です。もうこいつは諦め早。水野、警察の介入が入れば、遅かれ早かれ足がつくぞ。どいつもこいつもバカなんじゃないかな。今にも部屋から飛び出そうとする水野に、その場にいた全員に緊張が走る。おい、お前が本当に無実ならすぐ容疑が晴れるだろ。逃げるのか。俺はすかさず土屋のボールペンを取り出した。つうかさ、刃物が転がってるんだったらさ、危ないからさ、まずそれをみんなで確保してほしいわ。それはやめて。水野ちゃん？
お前が手紙を書こうとしたのは捕まってでも大切にしたいものがあるからだろ。お前から話すか、俺から暴露されるか、選べ。それだけは嫌。だから土屋が許せなかった。旅館到着後。それでは皆さん、本日は自由行動としますので、明日からの野外撮影に備えておいてくださいね。あれ、土屋くんは？おや、もう部屋に戻られたようですね。まったく。解散した後、私は部屋に戻った。よう、土屋ってこんなだったんだ。え、なんで私の部屋に？ちょっと調べさせてもらったが、お前、爆走鬼人なんだろ。桃井と仲が良かった土屋は、桃井から父親の話を聞いて、事件を探るようになったという。私が桃井のお父さんに怪我を負わせたの。そうか、俺を信じて話してくれてありがとう。うん、土屋は桃井と仲いいから相談したかったし。お前って本当クズだな。悪いがこいつで録音させてもらった。え、200万で手を打ってやる。え、200万で黙っててやるっつってんの。ま、俺は別にどっちでもいいけどな。旅行終わるまでに答え出せよ。ごめん、桃井。桃井。待て、水野。追いかけるのは今じゃないだろう。償ったら会いに行っていいのかな。悲しい終わりや。警察が到着して俺たち3人は自白した。え、あ、自白なんだ。もう完全なる完全なる自白なのか。そっか。手にかけられた女王の重みを感じて前を歩く。黒田。背中にかかった声に振り向くと、メンバーがそれぞれに複雑な表情で俺たちを見ていた。俺、面会行くし、へこたれんなよ。来なくていい。けどまあ、ありがとうな。お前らが出所する頃には、また角材かくついてるかもな。その時は見に来い。特等席用意しといてやる。こいつも覚悟を決めたんだな。狂い出したアジェンダはまた立て直せばよろしい。罪を償った暁にはあなた方を再び友人にアサインしましょう。こいつも償わせるべきだった水野ちゃん、許さないから。謝りに来ないと許さないからね。おう、こいつ実はいいやつだったな。俺お前が真犯人じゃないかと思って疑ってたけど、なんかすまん。なんかすまんす。桃井。全員に見送られて連行されるさなか、白鳥が俺に言った。ごめんなさい。全部無駄にさせて。無駄なもんか。黒幕を道連れだろ。その後、水野は殺人をそそのかした罪に問われ、俺と白鳥も等しく殺人罪の裁きを受けた。でも、見殺しですよ。あと、黒田に関して言えば不可抗力で殺しちゃったみたいなとこあんじゃん。日常から遮断された世界は、一日一日が長く感じられた。この環境は罪と真っ向から向き合うためにあるのだ。うわ、寒いな。刑期を終えたその日、荷物を手に外へ出ると一面に銀世界が広がっていた。しんしんと降る雪がいつかの日を思い出させたところで、俺は一歩
生み出した。さあこれからどうしましょうか。え？声に振り向くとかつての相棒がそこに立っていた。お前先に出所してたのか。ええ、でもこれからの見通しが立ってないのよ。荷物重そうね。半分持ってあげましょうか。殺し文句かそれ。手を差し伸べる白鳥に。俺は少し考えて首を横に振った。おう、いや大丈夫。そう？俺のこれからは誰にも頼らないって決めたんだ。たくましくなったな黒田。断られた白鳥が嬉しそうに笑った。おお、トゥルーエンド。犯人は僕たちです。ああ、終わった終わった、マジか。水野は多分まだ出所できてないだろうね、主犯らしい。でもさ、ちょっと一個だけ気になるんだけどさ、土屋を殺したのはさ半分突発的じゃん。旅行に来てから相談してた土屋の返事が返ってきて脅されたから、もうこれは殺すしかないって思って殺したってことじゃん。でもその白鳥が脅されてたのって前からでしょ。そう考えると水野かなりのクズだよね。もうガチで何のその事件と関係のない、今回のその土屋を殺すっていう事件と関係ないところでもうすでに白鳥を脅してたってことでしょ、罠にかけて。それはやばいね。それはもう救いようがないな。もうダメじゃん、水野もう本当のクズじゃん。そしたらじゃあ土屋を殺すことになった事件のきっかけは桃井が大切だからっていうのがあるから、それは仕方がないかなっていうのはあるけど、白鳥を罠にはめてた、脅してたっていう件に関してはもう本当に救いようのないクズだな。まあ白鳥も黒田も軽かったと思っていいのかな。まあなんか若そうだったしで考えていいのかな。なんか2人でいい感じになってくれたらいいなってちょっと思ってたけど、どうなんだろうね。実は付き合ってるんですっていうようなやつをキラ編にちょっとやったら、キャやっぱ無理みたいなこと言われたんで、2人がこれ以上の仲になるってことはきっとないんだろうけど、まあでも黒田の出所を迎えに来てくれたってことは特別嫌ってもないだろうし、まあそういうなんかつかず離れずな関係が今後も続いていくのかな。まあ黒田はなんか人として成長したみたいだし、まあ白鳥も多分成長したんでしょう。そう考えるとじゃあまあ良かったのかな。水野はじゃあしっかり反省して罪を償ってください。そんな感じで犯人は僕です、実際は犯人は僕たちですだったけど、露天風呂編これで終わろうと思います。面白かった。それじゃあ他の動画で会いましょう。それじゃあまたね、バイバイ。